研究者たちはその後を追って追跡している芋虫も食べます。村人がちょっと貸せよということで、ギターを取られて犬と戯れながら、癒されながら休日を過ごす場合もあるんですけども、啓蒙活動ですね、出張授業じゃないですけども、そのような活動をしている風景写真ですね。野生ボノボの研究をしている横山拓正です。今回の動画ではですね、そもそも研究者がアフリカ、コンゴ民主共和国ワンマでどういう生活をしていて、仕事がある日はどういうルーティンワークを送っていて、または休日の日はどういうふうに過ごしているかということについて話していきたいと思います。はい、こちらのグラフが私がボノボの観察をする日、仕事がある日のルーティンですね。1日のルーティンを表したグラフですね。4時から5時ですね。朝の4時から5時。こちら起床、朝食、準備とあるんですけども、こちらの時間帯1時間に朝起きて朝食食べて準備をして、ボノボを観察するために森へ移動をしていくわけですね。森へ着くとボノボたちが日の出とともにですね、起き上がってくるので、6時ぐらい、だいたい日の出が6時ぐらいなんですけども、6時ですね、ボノボたちが起き上がって、日の入りですね、だいたい17時なんですけども、17時日の入りと同時にボノボたちも、また新しいベッドを作って寝るので、その6時から夕方の5時にかけてボノボの観察を、始終追跡 しながら観察をしていきます。こちらのグラフはワンマの地図で、実際に、観察をした日の歩行、GPS の記録のデータですね。一番左の点がベースキャンプ、私たち基地のベースキャンプなんですけども、この地図上に書かれている黄色と青の線っていうのが、道ですね。人道、人が切り開いた道なんですけども、実際にこの赤色とピンク色の線というのが、私たちがボノボの観察をするために追跡をした GPS のデータになっています。赤色のものですね、1日で22キロ歩いていましたね。で、ピンク色のこちらの線はですね、13キロでしたね。この赤いグラフですね、線を見てみると、ぐにゃぐにゃ曲がった部分ですね。もちろん道沿いに沿っていくわけじゃないので、ボノボたちが森の中を駆けていく中、観察者、研究者たちはその後を追って追跡しているということがわかると思います。その後18時から19時ですね、ベースキャンプに着いてから水浴びをしたり、体を洗ったり、夕食ですね、晩ご飯を食べて、夜の7時から雇用人たちとですねミーティングをしているので、19時からミーティングを始めて、今日どういうボノボ、どんな行動が見られたかとか、ボノボの状態はどうだったのか、元気だったかとかいう、そういうミーティングをここの時間帯に行います。だいたい20時、8時、夜の8時ですね、8時半ぐらいからやっと自分の時間が確保できるので、私の場合はここでデータ入力ですね、その日観察したボノボの行動のデータ入力をここの時間帯で行います。やはり睡眠は必須なので、10時ぐらいですね就寝して、また翌日4時に起きてボノボの観察をし始めると、このような形で私の場合はボノボの観察を行っています。こちらが、実際にワンバで食べてる食事の、写真ですね。左の、餅みたいな、ものですね。あれがクワンガですね。クワンガ、キャッサバの、粉とトウモロコシの粉かなを混ぜて、練り上げた餅のような、食べ物なんですけども、こちらが今後ワンバの大体日本でいう米みたいなもので、主食となっています。緑色のものがこちらはポンドゥというものでですね、キンシャサとか、コンゴでも有名な料理なんですけれども、こちらは、キャッサバの葉っぱですね、煮詰めて作った料理ですね。こちらのポンドゥもとても美味しくてですね、私は好きなんですけれども、ワンバの食事、とても美味しいんですけどね、バリエーションがちょっと少なくてですね、人によってはちょっと自分で、日本から食料を持ち出したりとか、キンシャサで食料を買い付けて、ワンバに持っていく人もいます。次はまた食材の食べ物の話をしたいんですけれども、芋虫が出てくるので、ちょっと苦手な方はそこの場面をちょっと飛ばしてみてください。こちらが芋虫ですね。ワンバ食べ物、もちろん野菜であったりとか魚であったりとかいろんな食べ物があるんですけれども、芋虫も食べます。
この芋虫がですね、すごくワンバでは、好きな人が多くてですね、芋虫がたくさん、湧いているたくさんいる、時期にはですね、本当に子供や女性が、ね、喜んで芋虫を取りに行ってそれを料理にして食べます。芋虫を総称してビンジョウっていうんですけど、ビンジョウ、黒いものがこれバンゴンジュっていうんですけども、結構これ高級食材のようでですね、ワンバで例えばこのビンジョウ、バンゴンジュ取ってキンシャサにも流入してるみたいなんですけども、キンシャサでこれを買おうとするとすごく高いですね。だからこそ、珍味というまでは言わないかもしれないですけど、とても貴重な食材ですね。大きいですね。すごく大きいですね。魚なんですけれども、ナマズのような魚なんですけども、このような魚も取れるので、ワンバではその魚であったりとか、あとは鶏肉であったりとか、芋虫、いろんなものを食べながら、生活をしています。土曜日の午後からと日曜日というのは、仕事がない、子どもの観察をしないので、もちろん休日もあるわけですね。休日の過ごし方なんですけれども、私の場合は村人とお話をすることが多いですし、趣味でギターをやっているのでギターを持っていてギターを弾いていることもあります。こちらの動画が実際に村人と喋りながら、私がギターを弾いていたら、村人がちょっと貸せよということで、ギターを取られて村人が、ギターを弾いてるんですけども、このように私の場合は村の人、ワンバの人と喋りながらゆっくりと、休日を過ごして、やはり仕事がある日はすごく疲れるので、その疲れを取るために休日はゆっくり過ごしています。こちらが、川ですね。川で子供と泳いでる写真なんですけど、子供たちが川に入っていたら、私も一緒に川に入って、泳いで遊んだりするようなこともあります。これサッカーなんですけども、ワンバの人たちすごくサッカーが好きでですね、サッカーがあるたびにですね、横山も一緒に参加しろよとか、ちょっと見に来てよって誘われることがあるんですけども、サッカーを見つつ、村人たちと、お話をしながらこのように休日を過ごしています。はい、こちらも、休日の一部のシーンなんですけども、犬と戯れる、犬は私好きなので休日に、犬と戯れながら、癒されながら休日を過ごす場合もあるんですけども、ちなみにですけど、知らない土地で犬と戯れるのは良くないですね。やっぱり変な病気とか持ってる可能性があるのでこの犬たちは、身元が分かっている犬なのでじゃれているだけなんですけども、あまり知らない土地で犬とまたは他の野生の動物とかと戯れるようなことはしない方がいいので注意をしてください。先ほど、休日は村人たちと、私の場合は村人たちと喋りながらコミュニケーションを取ったりとか、犬と遊びながら、または川で泳いだりとか、そういうふうにしてリラックスしてるんですけども、もちろん休日にですね、プライベートの時間を過ごすだけではなくてですね、他の仕事をしたりすることもあります。例えばですね、NPO 活動、私たちビーリア保護支援会というものがありまして、村人、ワンマの人たちの支援をしながらビーリアのボノボの保護活動をするという、NPO 活動を行っているので、そのような NPO 活動、こちらの写真がその実際に NPO 活動をしている時の一部の写真なんですけども、ボノボの保護活動を促すためにですね、違法な森林伐採を防いだりとか、違法な密猟を防いだりとか、啓蒙活動ですね、出張授業じゃないですけども、そのような活動をしている風景の写真ですね。以上がワンバの研究者、私の場合ですけど、ワンバで研究する時のルーティンですね。仕事がある時のルーティンであったりとか、休日の過ごし方について紹介をしました。